長がこの部屋に来たことがあるかもしれないの。ああ、忘れていたかった。気まずめちゃくちゃ気まずい。頼りなさそうな印象だったが、最近はあの猫のおかげか。部長はやっぱりご存知なんですね。はあ、覚えてないのか。お前が家に入ってすぐの頃、帰りに飲み屋で泥酔しているところに偶然出くわし、流れで家まで送ることになって。かわいい猫がいます。今猫が鍵を開けた。ただいま、ゆきち。いた、叩いた。という経緯だ。その部屋の中を見たりとかは。さすがにあんなゴミ屋敷で妙な気を起こせる男はいない。やっぱ見られてた。申し訳なさすぎます。せめて何かお詫びでもパシリでも何でもいたしますので。そうか、今月月末の日曜日に俺と水族館に行ってほしい。え？ただいま、ゆきち。あ、ご飯まだいいや。あと月末の日曜日は出かけてくるから。ウミウシ系アイドル、ウミウシのライブがあるんだって。ゆきち知ってるの？有名なの？推しがいる？どのウミウシを？また負け。